やっと2匹目ですよ。ニジマスですね、これも。この、結構プールのとこ、最初下から攻めてて、おそらくニジマス、同系のニジマスだと思いますけども、何回かチェイスしてきたんですけども、食わせきれずに。で、今度、こう、ちょっと上の方に回って、インレット側、どうも、今日割とその、本流で結構バンバン出てくるんで、そこを狙ってみたら、もう、一撃で出ましたね。この他にも何尾か反応してると思うんで、もうちょっとやってみますけども。今日は水温も9度あったんで、割とニジマスなんか活性高いかもしれないですね。